おはようございます、サトルです。今日はですね、ここ山梨です。どこにいるかっていうのは話せば長くなっちゃうんですけども、ちょっと、いつものスタジオ離れて来てみました。で、今僕にしては珍しく朝です。で、眠たいです。なので寝起きのヨガを一緒にやっていきましょう。ちなみに川の音が聞こえて、小鳥の声が聞こえて、すごく心地がいいです。ヨガ習慣にしたい人はチャンネル登録をしてくれると、毎朝心地よく、いや朝だけじゃなくて一日を心地よく過ごすことができると思います。では一緒にやっていきましょう。じゃあ、アンラック座で座ります。足重ねないあぐら、右が前でも左が前でもどっちでもいいです。座って、まあ、背骨は丸くない方がいいですね。まあ、無理ない程度に、手は楽なとこ置いて、呼吸鼻から吸って鼻から吐きます。目は薄めか閉じるかにして、深呼吸の音聞きます。朝起きて呼吸の音聞いて、その音はどんな音がするでしょうか。自分で呼吸してます。呼吸するってどんな感覚でしょうか。両手であばら触って、呼吸であばら膨らましてみてください。吸うとき、吐くときしぼんでいく。何回か繰り返して、朝なのでまだ動きが悪いかもわかんないけど、それでも呼吸であばらが全く動かないなんかないですね。呼吸の音、手のひらで感じてるあばらの動き、どっちも呼吸です。喉こすれる感覚も呼吸の感覚。今日も呼吸してます。朝起きていきなり当たり前のことしか言ってないです。今日も呼吸してます。それを手のひらでも耳でも喉でも感じることができます。吐いて吐いて吐き切ったら、今度両手胸の上の方、ここのとこ押さえて、ここに吸ってみて、ハート胸になる感じ。同じ呼吸の音、呼吸する感覚。胸を広げるヨガのポーズはあるけど、呼吸が胸広げます。胸が閉じるから呼吸が浅くなるっていうのも正しいけど、だけどその閉じた胸を呼吸が開きます。だから呼吸は呼吸自ら深くなります。次、吐いて吐いて吐き切ったら、両手横、両手横にだらんと下ろして、次の吸う息で肩を前から上に回して、吐く息を後ろから下ろして、何も難しくないです。ただ深呼吸の、さっきまで自分がしてた深呼吸のリズムで肩がついてきます。コツは呼吸を聞きます。さっきからずっと言ってること同じ。下来たら逆回し、これ僕に釣られないでください。僕とか他の人に釣られないで。あと1回だけ。呼吸と体が一緒、ほんとそんだけ。下に来たら動き止めて、両手元の位置でさっきと一緒。じゃあ呼吸の音何回か聞きます。少しずつ日が昇ってきましたね。日が昇ってきて、呼吸の音が耳澄まさなくてもよく聞こえてきます。
吸う息、右手が天井、これ僕逆やります。吐くときに側屈して手をついて何呼吸か置きましょうか。背骨がカーブね、伸びてきます。上の手が伸びてけば体側伸ばしできるけど、あんまり伸ばすとしんどかったら軽くにしたらいいです。背骨のカーブし具合、上の手の伸びてき具合、あと目線は下でも前でも上でも伸びてく先でも、まあ上空でもいいですけど、どこでもいいんです。ただここ見てたら自分は伸びていけるな、心地よく伸びていけるなとこう見てください。呼吸は続けて、背骨カーブで深呼吸すると首と肩の深層筋がほぐれてきます。これ内側から吸い切った人、吐く時に前のめりになって帰ってきて、これ背骨がカーブとツイストの動き。吸う息、左手が天井、吐く時こっち逆、手の奥位置バッチリなとこ探してみて、上の手の伸びてき具合、どこ見てるか、全部全部バッチリなとこ探してみて。これ鏡があっても見つからないですね。どうやって見つかるかっていうと、気分、気分すごく大事。頭で考えても見つからないですね、そんなとこ。気分で、気分で感じてみて。気分大事ですよ。深く吸ったら吐くときに前のめり、これ自分のペースでいいです。一呼吸一動作で2回ずついこうか。吸う息、右手が天井、吐くとき側屈で、吸った人は吐くとき前のめりで帰ってきて、これ2回ずついってみて。人に、僕に釣られそうだったら目を閉じてください。目を閉じてでも今の自分の心地いい呼吸聞いてみてください。呼吸も体もどっちも大事だけど、リズムは呼吸が作ります。その呼吸はいつでも聞こえます。別に正しい呼吸法をしろとかそういうわけじゃないです。自分が今日している呼吸をよく聞いてみてください。2回ずつ帰ってきたら、さっきの安楽座で長い一呼吸、よし、みぞおちの裏ぐりぐり、背骨の真ん中、右手が後ろ、また僕逆やります。左手逆、吸う時に背骨が長くなって、吐く時ツイスト。横から見るとこんな感じで、まっすぐな背骨、できるだけみぞおちの裏からツイスト、肩も頭もくるっと回して、眼球ギョロッと動かして、できるだけ後ろ見て深呼吸。背骨ツイストだけど、パワーでねじ込むわけじゃなくて、吐く息ごとにほんの少しずつだけ後ろが見えていくぐらいの強度がいいです。楽しくなるときについついパワーでねじっちゃうけど、そんなときこそ呼吸でねじれてくぐらいの強度にして、もう一呼吸、深く吸って背骨長くなった人、吐くとき戻ってきて、じゃあ今度逆、左手が後ろ右手逆で、吸うときに背骨長くなったら吐くとき逆、肩頭眼球最後、呼吸のと体の感覚半々、呼吸もよく聞いて体もよく感じて、気分で自分のことを感じます。もう一呼吸、吸うときに背骨が長くなったら吐くときにゆっくり戻って、戻った人から一呼吸、長い呼吸がいいですね。よし、じゃあちょっとだけ動きましょう。じゃあ四つん這い、肩の下に手のひら、骨盤の下に膝、足の甲ペッペッとついて、四つん這いでも背骨、呼吸の時いて、吸う時背骨反らせて目線が上、これ背骨全体使います。吐く時丸めておへそ見て、何回か繰り返して、呼吸のリズムで背骨が少しずつフレキシブルに動きます。急ぐ必要がないです。
理由は急ぐ必要がないから、何の理由にもなってないけど本当にそうなんです。ヨガ始めたからといって早く体柔らかくするとか心穏やかにする必要がないです。呼吸の音が聞こえてたら、別にゴールってないけどあるとしたら、呼吸の音が聞こえて体の感覚感じてたら、その時間がもう全部ゴールです。背骨ニュートラルで動き止めて、足の指ついたらダウンドッグ、膝裏ストレッチ、足の裏で、体がまたバキバキかもわかんないですね、特に寝起きだったら。で、心地よくストレッチ、特に膝裏、腕でマット押すと背骨が長くなるけど、無理ない程度のとこ探してみて、深く吐いたら吸う息プランク、腕立ての状態、かかと頭頂まっすぐにして、吐く息膝下ろしてから伏せる、膝と胸と顎つけたらまあ完璧、吸う息うつ伏せから背骨全体使ってコブラのポーズ、腰だけじゃなくてね、全体、吐く息ダウンドッグ戻って、さっきのやつ膝裏ストレッチ、一呼吸置きます。こんな感じで呼吸とともに動こうか。次の息吐き切ったらもう一回同じやつ、吸う息プランク、これが吸う息、よく吸ったら吐く息膝下ろしてから伏せる、直接うつ伏せでもいい、とにかく伏せて、吸う息コブラのポーズ、恥骨マットグッと刺しておいたら腰がそんなに痛くない、吸い切ったら吐く息ダウンドッグ、吸う息右足を両手の間、手を使ってもいいし足を前後に開く、吐く息で後ろ足も連れてきて、膝曲げてので両手マットついて、マットか足、吸って起きて頭の上で合掌を、上見て吐いて胸の前を押してきて、ちょっと呼吸、だんだん太陽昇ってきた。朝ヨガやるタイプじゃないけど、僕はさすがに気持ちいいですね。太陽礼拝ちょうどいいですね、太陽見て。深く吐いたら吸って両手頭で合掌、初めての人は大体を真似してよく吸って、吐く息前屈、このリズムが大事。吐き切ったら吸って右足を大きく後ろ、足を前後に開いて、吐くときダウンドッグ、さっきやったやつ、この辺さっきと一緒。深く吐いたら吸う息プランク、よく吸って吐きますよ、膝下ろして伏せる、まあ、とにかくよく吐くことが大事。吸う息コブラのポーズ、反らせるよりも吸うことが大事。吐く息ダウンドッグ、吐き切ってからここで3から5呼吸、膝裏も背骨もほんの少しずつだけ伸びていきます、吐く息ごとに。深く吐いたら吸う息右足両手の間、これ手を使ってもいいです。吐く息前屈マットの前、膝曲げてもいいので両手どっかついて、吸って起きて頭の上合掌、吐いて胸の前、もう一回だけ、吸って両手頭胸で合掌、よく吸う、吐く息前屈、吸う息今度左足を大きく後ろ、吐く息でダウンドッグ、吸う息プランク、吐く息膝胸顎、これ全体が自分の呼吸のリズム、吸う息でコブラのポーズ、脇閉じて肩下げたらもっと最高、吐く息ダウンドッグ、深呼吸。これ体が逆さま向いてて見えてる景色も逆さまになるけど、それでも呼吸でできるんですよ。背骨伝って骨盤の奥に届きます。でもあんまり浅いと届かないから、明確に送ってみて、自分によく吐いてよく吸う、よく吐いてよく吸う、ポーズはそんな頑張らなくていいから、とにかく呼吸はちょっと頑張ってみて。深く吐いたらじゃあ吸いますよ、左足両手の間、吐く息で前屈マットの前、吐いて吸って起きて頭の上で合掌、どこまでも上見て、吐いて胸の前、一回って言ったけどもう一回やろう、吸ってるよって頭で合掌。僕たまに嘘つきます。吐く息前屈、吐いたら吸いますよ、右足後ろ、よく吸ったら今度は吐く息ダウンドッグ、呼吸で動きますよ、吸う息プランク、呼吸は何回でもやってくるので、吐く息膝胸顎、吐いたら吐いたら吐いたら伏せて吐いたら吸う息コブラのポーズで、伸びてく先見て、うって上見て、吐く息ダウンドッグ、2、3呼吸置こうか。よく吐いてよく吸う、よく吐いてよく吸う、深く吐いたら吸う息右足両手の間、こう手を使ってもいい、足を前後、吐く息で前屈マットの前、痛くない前屈がいいですね。吸って起きて頭の上合掌を、
いて胸の前、最後吸って両手頭で合掌、吐く息前屈、呼吸の音はどんな音がしますか。吸う息左足後ろ、これ全体が自分の深呼吸、吐く息ダウンドッグ、こうやって自分は呼吸してる。吸う息プランク、よーく吸って体幹使いながら、吐く息膝ついてから伏せる。吸う時にまた背骨がアーチでコブラのポーズ、伸びてく先見てギョロ、吐く息ダウンドッグ。何呼吸か起きます。お腹が伸びたり縮んだり、伸びたり縮んだり、お腹が温まってきます、思ってるよりも。目がパチッと開いていったとしたら、それも気のせいじゃないです。深く吐いたら、明確に吐いたら、吸う息左足両手の間、吐く息前屈マットの前、吸って起きて頭の上合掌、吐いて胸の前、何呼吸か起きます。両手ほどいて、今度マット横向けに使いましょうか。足つま先、今度こっちが前ね、前向けて、外股でもなく内股でもなく、角度はここ分度器当てたら90度ぐらいがいいかなと思います。そのままゆっくり前屈していって、これ腰痛くなる人は必ずこう、マットかももを押さえてください。で、腰痛いと要注意ね。で、自分として一番心地いいダランとした前屈選んでみてください。足幅はちょっと広げたり縮めたり微調整して、とにかく心地いい前屈を見つけて、心地いいとこ探すっていうのがスポーツと違うとこです。股関節ストレッチ、ほんのりストレッチ、まあ個人差あるけど、膝裏もも裏ストレッチ。腰痛くならない人はおへそを見てください。そしたら首の後ろが伸びると思うので、無理すると腰が痛くなるので、無理しなかったらいいんです。すごくシンプルなんだけど、痛いのに腰痛いのに痛いことずっとやる人がたまにいます。いや、結構います。僕もそうなんです。実は辛いんだったら辛くないとこ選べばいいです。特にヨガの時はここで楽しんでもいいし、やりたいんだったら指絡めてお祈りみたいにして、これを背中にして腕伸ばして、げんこつ前の方、膝裏もも裏、股関節、肩甲骨もストレッチ。じゃあポーズはそんな頑張らないで、深呼吸は多少一生懸命やってみて、膝裏もも裏、腰、首、背面全部、こわばりを吸うとき集めて、吐くときどっか遠くに吐いてみて、もう一呼吸、吸呼吸で集めて、吐くときどっか遠くに吐いて、もう一回やろうか、吸うとき集めて、吐くとき遠く吐いて、よく吐いたら両手ほどいて、最初の正面の方に両手テケテケ歩いてって、後ろ足揃えてお尻しゃがんでマットに仰向けになります。腰痛い人は膝立ててください。途中で立ててもいいし、途中で伸ばしてもいいし、手足ブラブラと動かしたら、じゃあ一番大事なポーズ入ります。目を閉じて、呼吸がきっとまだ乱れてると思うけど、もう呼吸の音聞いてても聞いてなくてもどっちでもいいです。心臓がいつもよりドキドキ言ってても、収まってきます。呼吸の音聞いてても聞いてなくても、心臓を感じてても感じてなくても、どっちでもいいです。頭に何かが浮かんでても、もうほっといてください。思考回路が静かでも静かじゃなくても、このヨガの大事なポーズ、もうそれで完璧にできてます。シャバーサナって言います。
シャバーサナ続けたい人はもう少し続けておいてください。起き上がる人は膝立てて転がって、じゃあ起き上がります。じゃあ最初の安楽座戻って、これで今日のレッスンを終わりたいと思います。僕はこんな感じで、スポーツやフィットネスとは違った、ヨガが大好きです。ヨガは先生の数だけあるんですけれども、僕のヨガがいいなと思った人はチャンネル登録をしてくれたらヨガライフをスタートさせることができます。僕こうやって YouTube に動画を収めているのはオンラインでもリアルでもいつか皆さんとお会いできたらいいなと思って、YouTube を頑張ってます。ヨガの先生になりたい人はヨガインストラクター養成講座もやってますし、無料で7日間体験入学の気持ちになれるような動画を配信してますので、概要欄参照してみてください。インスタグラム、フェイスブックもやってるので、つながってくれたらすごく嬉しいです。その時メッセージくれたらちゃんとお返しします。僕はね、じゃあ楽しみに待ってますね。